回りです。私こう見えて83なんですが、ほんまね。みんなに虎がいると思ったって言われるんですけど、どっからどう見てもかわちいハチちゃんで草。でも待てよ。この勢い、大きさ、そしてパッション。完全に虎やないかい。ではまたどこかで。